んにちは、あおいです。今日は YouTube で大人気の偏食の子供が食べたとたくさんコメントをいただいているほうれん草のツナサラダ最新版を作っていきましょう。このほうれん草のツナサラダは保育園でも本当に大人気のレシピで、以前公開した動画にもたくさんコメントをいただいてます。家では絶対にほうれん草を食べてくれない3歳4歳の息子がカカ美味しいとおかわりしてくれましたとか、離乳食が終わってから緑の野菜を全く食べなかった2歳半の息子にダメ元で作ってみたらバクバク食べておかわりまでしました。こんなに勢いよく自らお野菜食べたの初めてで嬉し泣きしそうでしたとか、本当にたくさんの嬉しいコメントをいただいてます。今回はなぜ子供が食べるのかというコツやポイント、その秘密をたくさんご紹介していきますので、そこも注目してみてください。それでは早速作っていきましょう。葵の給食室のサブチャンネルができました。その名も葵の献立室。メインチャンネルでは単品レシピをお届け、サブチャンネルではレシピを組み合わせた献立をご紹介していきます。皆さん絶対に登録してね。ではまず野菜を切っていきましょう。人参は4センチ長さの細切りにします。細切りにするときはこれぐらいの短い長さに切っている場合は斜めにまず切り落とします。スライスしていきます。でこれをスライドさせて並べて端から切っていきます。でちょっと長く切ってた部分はこうして斜めにすると短い細切りができるので、角度を変えながら長さを調整していきます。ほうれん草はまず根元を軽く切り落として、でこの根元の部分の土をまずよく洗い流します。大人のレシピの場合はこの根元を切り落とさないでそのまま茹でて食べるっていう方法が多いと思うんですけど、子供の場合はここが硬くて噛み切りにくいというのと、根元の部分にたくさん土が溜まってますので、それの洗い残しというのがあると子供がその土っぽさが原因で食べないことがあります。なので子供の場合は根元を切り落として、まずここの土をしっかり洗い流すっていうところから意識してみてください。保育園でもこの方法でほうれん草は洗ってます。ほうれん草の根元をよく洗い流したら2センチ幅に切っていきます。ザクザクと。この音がね大好きトトロのシーンでもね、さつきちゃんがほうれん草を切るシーンが出てくるんだけど、その音がね大好きで、この葉の部分なんですけど、このペラペラしたものっていうのは意外と子供が噛み切りにくかったり、あとは上顎にくっついて誤嚥の危険がありますので、こういったペラペラのものっていうのはもう少し縦横斜めにこの葉を入れて細かく切るというのがポイントです。意外とこの繊維があるものが噛み切りにくくて食べないっていうこともありますので、切り方もねとっても重要になります。あと切って茹でるっていうことについてもたくさんコメントでご質問いただくんですけど、ほうれん草は茹でてから絞って切るっていう工程の方が栄養素は残りやすいです。保育園の場合は根元をすでに切り落としているのでばらけてしまって先に茹でるっていうのが難しいっていうのと、最後に加熱の工程を残しておいた方が衛生管理がしやすいということもあるので、先に切ってから茹でるっていう方法をとってます。野菜を茹でていきましょう。人参はお水の中に入れて沸騰するまで待ちます。人参はお水から茹でた方が全体に均一に火が通ります。人参は沸騰してから3分ほど茹でていきます。以前の動画では確かね2分茹でますって言ってると思うんだけど、最近は3分ぐらい茹でた方が食感がもう少し柔らかくなって、特に野菜嫌いの子は食べやすいかなと思ったので、最近はね3分茹でを推奨してます。では人参はざるにあけていきます。本当にこのツナサラダ美味しいので、作ってない方は騙されたと思って一回作ってみてほしい。ではほうれん草を熱湯に入れて茹でていきましょう。ほうれん草は熱湯で2分ほど茹でます。このほうれん草に含まれているビタミン C っていうのは水に流れやすくて熱に弱いっていう性質があるんですね。で1分茹でるとそのビタミン C が 70% 残って、2分茹でると 60%、3分茹でると 50% っていう形でどんどんそのビタミン C の残存率で合ってるが減っていってしまうので、なので茹ですぎも注意です。子供のね料理だから長く茹でた方がいいと思う方もたくさんいるんですけど、適度にね茹でるようにしていきます。
2分ほど茹でたらざるにあけて合わせて流水にさらして冷まします。ただ先ほど言ったように水に流れやすい性質があるので、冷めたらねすぐさっと引き上げます。ツナ缶の油を切っていきます。ツナを選ぶ時にもポイントがあって、お子様は口の中でパサつくものを苦手とする傾向があるので、パサつきやすい水煮タイプではなくてしっとりしている油漬けタイプを選ぶのがおすすめです。ただ離乳期のお子様は脂質が多いと胃腸に負担がかかってしまうので、離乳期は水煮タイプ、幼児期になったら油漬けタイプを使うっていう風に覚えておいてください。はい、では油をね切っていきます。ちょっとちっちゃいざるがなかったから、小さいざるがある方はざるにのせて油を切ります。で実はねこのツナのこの油にもたくさん旨味が含まれて、栄養もねたくさん含まれていて、この魚の油っていうのは血中コレステロール値を下げたりとか、あとは学習能力を高めたりすることがね期待できるって言われてますので、お家でやる場合はそのまま混ぜてもらっても大丈夫です。ただ保育園の場合は量がたくさんあるので、この油使ってしまうと脂質が多くなってしまったりとか、油っぽくなってしまったりするので、こういう風に油を切ってます。では調味料を用意しておきましょう。耐熱容器にお酢を加えていきます。それからお醤油ですと、あとお砂糖です。で軽くかき混ぜたらふんわりとラップをして600ワットの電子レンジで10秒から20秒ほど、理想は15秒なんだけど難しいので様子見ながらそれぐらいの時間で加熱をしていきます。で加熱をすることでこの酸味が飛びますので、まろやかになって食べやすくなって素材に馴染みやすくなるので、お子様がねとっても食べやすくなります。加熱が終わったらラップを取って粗熱を取っておきましょう。では最後のポイントです。ごまを炒っていきます。ごまは炒りごまと書かれているものが売ってあると思うんですけど、再加熱することでごまの香ばしさがより引き出されて野菜が食べやすくなります。なので保育園でも炒りごまはね再加熱して使ってます。以前の動画では実際にコンロで炒るやり方をご紹介したんですけど、もっと簡単に今回は炒る方法をご紹介していきます。アルミホイルをちょっと大きめに広げて、そしたらこの上にごまをザーッと並べたら、この上から焦げやすいのでアルミホイルをねまたかぶせます。折ってでこれでオーブントースターで 2,3 分ほど加熱することで炒ることができます。で焦げやすいので表面焦げないようにちょっと様子見ながら炒るようにしてください。ごまが加熱できました。ちょっと分かりにくいかもしれないんだけど、若干色がつくぐらいまで加熱すると香ばしさがねすごい出てきて、もういい香りがしてきます。では最後全部を和えていきましょう。野菜をよくね絞って水気を切っていきます。この絞りが甘いと水っぽさが残ってね、あんまり美味しくないサラダになるので、ここは頑張ってね水気を絞っていきます。保育園で調理している時はね結構量が本当にすごいあるんで、この作業が一番大変だった感じがする。あとは調味料と油を切ったツナ缶といっておいた白ごまをざっと、あとは混ぜ合わせていきましょう。美味しそう。大好きで、私も大好きだから、これ本当に保育園時代からこれはもうずっと作ってる。すべて混ざったらあとは冷蔵庫で冷やしていただきましょう。これでほうれん草のツナサラダ完成です。はい、給食嬉しいな、何でも食べましょう、よく噛んでみんな揃ってご挨拶。それでは皆さんご一緒にいただきます。食べることツナはいコタはい絶賛変色中で、オープニングの私の言葉がさ嘘に聞こえるから変色の子供が食べたとたくさんコメントをいただいているねえお願い、ここ食べて食べなくても繰り返しね出すことで慣れてきてだんだん食べるようになってきますから大丈夫、焦らないでは私がいただきます。いいのコタ食べちゃうよ一人で美味しい。
コタちゃん、そこはさ、空気読んで食べるとこだよ。もうこれ大好き。本当に保育園に勤めてた時もほうれん草嫌いな子もバクバク食べてたのと、あと先生たちからも美味しいから教えてってすごい言われたレシピなんですよ。落ち着いて、ちょっと落ち着いて。まだね作ったことがない方もぜひ作ってみてほしいのと、作ったことある方も今回作った作り方の方がより簡単に作れるので、ぜひねまた作ってみてください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。コタバイバイ。